変な音がします。今日はエアコンから出るカタカタという音の原因を解説しちゃいます。カタカタ、ガタガタという音はエアコンのフィルターが原因であることが多いです。ホコリが詰まると空気がうまく流れずにカタカタと振動します。またフィルターが正しく取り付けられていないと同じような音が出てしまいます。フィルターのお掃除ときちんと取り付けられているかの確認をしていきましょうね。また外側のカバーがずれていても音がすることがあります。お掃除の後は慎重にカバーを取り付けましょう。エアコンの音シリーズ不定期ですが続きます。お楽しみに。チャンネル登録と高評価をよろしくお願いします。